はい、60歳以上のですね、シニアの役員様の場合の役員報酬と、それから労令厚生年金の調整の仕組みですね、いわゆる在職労令年金という仕組みなんですけれども、役員報酬、それから労令厚生年金というふうに簡単に言いましたけれども、それぞれですね、総報酬月額相当額という言葉とですね、から基本年金月額という言葉が出てくるんですけれども、役員報酬のね、年間総額を、月額換算した数字、それから労令厚生年金の本体を月額換算した数字と、これを足してみて、一定額以上であれば、年金をカットしますよと。年金の超えた分のね、一定額を超えた部分の2分の1をカットしますということなんですけれども、今の仕組みから分かるように、総報酬月額相当額と言われるものとか、あるいは基本年金月額と言われるものが変わったらですね、年金の支給停止額が変わると。結果として年金がもらえる額が変わるということになります。で、その時はですね、支給額変更通知書というですね、書類が届くようになります。